はい、どうもこんばんは、ガクチャンネルのガクです。先ほどね、そのビジネスバッグの撮影をね、してたんです。まあ前回の動画でね、見ていただいたビジネスバッグね、いかがでしたでしょうか。まああのイナテックさんっていうところのね、メーカーさんなんですけど、ビジネスバッグと一緒にね、もう一個このリュックね、じゃじゃーんね、こちらのバックパックね、を商品提供いただきました。ありがとうございます。はい、ということで、まあ、最初ね、僕1個買って、まあ、いいなと思って、まあ、なんていうか、まあ、僕、バッグ好きでね、いろいろ、ピークデザインもそうだし、まあ、いろんなバッグね、持ってるんですけど、まあ、その時の用途によってね、いろいろ使い分けをしてるんですけど、なんていうか、こちらの最初ね、僕買った、バッグは、カメラバッグだったんですけどね、まあそれもいろいろ敷居がね、いろいろできるんで、まあ用途に合わせて使わせてもらってるんですけどね。そちらのメーカーさんの、まあバックパック。まあこれはね、旅行用のカバンっていう感じですね。まあ、とりあえずね、中の方をちょっとご紹介していこうと思います。はい、で、先にね、もう先にもう売り文句言っときます。ビジネスバッグの方ではね、もう切っちゃったんですが、あれ？これついてないな。ごめんなさい。まあ、これもタグ、多分ね、それ切っちゃったんかな。ファスナーがね、とりあえず全部、YKK、ね、YKK の、ファスナーが採用されてます。だから、しっかりね、やっぱりこの可動部分はちゃんとしとかないと、一番壊れやすいとこなんで、まあ、ここはしっかりしてるということでね、僕はそれだけでもかなり評価できるメーカーさんだなと。まあ、これ、値段もね、見てもらったら分かりますけど、結構お値打ち価格なんで、まあまあ、今見てもらってね、いいなと思ったらね、一応概要欄の方に Amazon リンク貼ってるんで見てもらったと思います。結構お値段の割にはお値段の割にしっかりしてるっていうね、感じのバッグになります。で、こちらの方はね、フロントのところには、ここ一つね、まあちょっと待ちっていうか深さがあるような、ポケットが1個ですね。まあここのところは多分どうなのかな。日本で普通に使うんだったら僕だったらやっぱり取り出しやすい財布とか、そういったものを入れるような感じになっていきます。目薬とか、あと、まあどうなのかな、リップとか使う。まあ本当に普段使うようなものをここ入れる感じですかね。だからまあ取られたりもすると思うんで、財布はちょっとここはあんま良くないかもしれないですけどね。まあ普段使いするようなところが前に一つ、ちょっと深い。やつがあります。街はね、そんなにないかな。ね。本当のポケットっていう感じですね。で、とりあえず外観から見ていきましょう。横ね、ここには、こういうふうに、まあ、ちょっとゴムがついて伸びるような、なんていうかな、やつがついてます。まあ、カメラ、てか撮影行くとかだったら、まあ、三脚を入れたりすると思うんですけど、普通にペットボトルとか、でもここをね、ファスナーを開けて、刺すというのは、水筒とかペットボトル全然刺せると思いますね。こういう風なやつがついています。でこの、まあ、ベルトはね、まあ、中に入れたやつをグッとこう縛り込むやつのベルトが2つ、まあ、これはパチンと外せる、なんていうか、まあ、カプラーというかそういうのありますね。こういうのがついています。で、背面は、まあ、これはもう、本当に、バックパックなんで、ビジネスバッグはね、これ収納できましたけど、これはもうそのまんまですね。っていうやつです。で、まあ、背負った後に、こう、真ん中の、なんていうかな、これ、真ん中で留めるやつね。これがあるのとないとで、だいぶ違いますよね。で、これも、上下が、まあ、ここまでいける、タイプです。まあ、ちょっと稼働ができるタイプね。であと、まあ、これはもう小銭入れたりなんかするとこかな。こういうチャックがちょっとついてて、このパッドの間に、小銭くらいは入れることができます。タバコとかは無理だから、まあ、本当に小銭くらいかな。あと、まあ、お札とかちょっとね、千円札くらい入れて、まあ、ジュース飲んだりとか、まあ、そういった、ちょっとしたものを入れるようなところ。でも、こういうのはありがたいですね。こういうのね。はい。っていうのがついてます。で、あと、まあ、海外行った時とかになると思うんですけど、貴重品入れるように、ここに、この背面のところの下のところにね、またポケットがついてます。
まあ、パスポートとか財布とかになるかな、入れるとしても、うん、っていうのはついてます。で、腰のベルトね、もついてます。あと腰のベルトね、ここがね、フリーでこうくるくる回るタイプになってるんで、あのこれ結構便利じゃないかな、うん、なんかあのちょっとこう絡まったりしてなんか鬱陶しい時ありますよね、こういうのね。でここはフリーでくるくる回るようになってるのはちょっとありがたいかなと思います。で、あとここの中にもね、こうベルトがね、ちょっと見にくい、ね、ここの中にもこう締め付けるベルトがあって、まああのだからこのままねザクッとこうあの、何あのキャリーケースっていうかカートね、とかにも入れれるようになってますし、よいしょ、ここの中に、ね、ベルトがこういう風についてるんでね、よいしょ、これで押さえ込んでやることもできます。これちょっと使い道あれだな。でもこれ多分キャリーのカートをこうなんていうかな、外れないようにするためのベルトかなと思ってたんですけど、違うのかな、今思ってなんか違うのかなと思っちゃいましたけど、うん、まあ中にベルトがねついてますね。はい、後ろはそのくらいかな。で、反対側の横も、こんな感じで、でこれ手提げカバーね、反対側のところは、このジュースっていうかペットボトル入れるようになってますが、これは持ち手がついてます、こんな感じね、ということです。じゃあちょっと中の方ね、ちょっと見ていきましょう。よいしょ。じゃあ一番前のところを当ててみます。ガバンね。でまあここは何入れるかな、ノートパソコンとかかな。一応下にポケットが2つついてて、メッシュのポッケね、ファスナーがついてるポッケが1箇所で、まあポケットが2箇所ね、でペン差しが2つね、であとこのなんていうかな、レイン、フードっていうか、まあそういうのが、標準でついてますね。よし、これがまあ一番フロント、まあ一番よく使うものを入れておくとこですね。ほんで2つ目がね、パス出てきた、ここですね。よいしょ、もうガバッと開くような感じになってます。これちょっと中のやつが一応これね、中のとこでこういう風にメッシュのやつで分かれるような感じになってます。だから、前の方がちょっと薄い感じになってますね、マチがあんまりない感じになってます。だから、まあ、逆にこの場合はフロント側の方になんか着替えみたいなものを入れててもいいかもかんですね、はい、でこの、まあ前の方ね、バコッと開けたところに、まあ、着替えみたいなものを入れるような、まあ、あのポケットね、が2箇所あります。こんな感じ。まあ、本当にね、旅行用カバンですね。旅行用、うん、バッグですね。これが、まあ、1つ目。だから、ここは、あんまりこうね、間違いないので、どうなのかな、やっぱ服を入れるのがメインになると思うんですけどね。よいしょ、はいね、これが一つ目ね。二つ目がちょっと後ろの方から開きますけど、こんな感じで、こんな感じですね。これバコッとも大きく開くような感じになってます。あ、ごめんなさい。さっきのところに後ろから行けると思ってたけど、行けないね。前のところが、よいしょ。前のところをこう開いて、この内ファスナーのところを開くと、まあ、この間違いが深い、ところがあるんで、ここが衣類かな。衣類、なんかまあ、パジャマとか、まあ、ちょっと厚みが出るもの、上に着るセーターとか、なんかそういったもの入れるとこかな。で、
で、なんか小物っていうか、あとシャツとか形崩したくないようなところをここら辺に入れるような感じになりますかね。で、2つ目がこんな感じ。だから、あのここもそんなにマチはないですよね。で、ここがまあ、あれかな、クッションがこう入ってるから、基本 PC 入れるところですかね。PC 入れるところ。結構こう深さはありますよね。で、内ファスナーが一つ。メッシュのね、内ファスナーが一つです。はい。マチがそんなにないから、やっぱパソコン用品ちょっと入れるくらいかな。でも、AC アダプターとかなんかちょっと分厚いものを入れるってなると、ここはちょっとしんどいかなという感じなんで、やっぱり前面のこの一番あのなんていうかファスナーあの分厚い厚みがあるとこね、そこを入れて、ここにはまあ PC とかタブレット入れたりとかくらいになるのかなね。まああんまり厚みがまあ書類入れたりとかね、そんな感じのとこになるかなと思います。まあ、どっちかというとこのバッグはあの日常使いっていうか、ビジネスマンが日常使いするっていうよりも、やっぱり旅行に行くとか出張に行くとかで、そういうようですね、そういうようにいいかなと思います。やっぱりあのなんですか、バックパックの方がね、荷物持ち運び楽だと思うんで、あの僕はもうバックパック好きなんで、大好きなんで、よく使ってますけど、あの出張の時とかも、まあ、あの特にね、格好とか、まあ、あのなんていうか出先でね、やっぱりスーツビシッと決めて、行かないといけない。まあ、最近もね、リュック、若い方とかはリュックで行ったりもしてますけど、まあまあ、荷物をねちょっと置いていけるような感じの出張であれば、まあ、全然これでいいと思うんですけどね。移動するとき楽ですよね、これね。はい。で、あと、これはついてないんですけど、メインのとこね。だからここ、前のとこでも、この服入れるって言ってたところでも、ロックをかけるようにね、ここへ南京錠、ちっちゃい南京錠をかけれるように、こういうふうになってます、ね。で、もう一個、後ろの方のところも、こういうふうに南京錠かけれるように、一応、セキュリティホールっていうか、なんていうんですかね、このキュッとね、かけれるようになってます。はい。まあ、特徴としてはそんなとこかな。で、結構ね、ビジネスバッグとこの、バックパック、どっちもね、結構、売れてるみたいです。多分、お値段もお手頃価格で、多分、すごくこう、品質もね、いいです。だから、多分売れてるんだと思うんですけど、でこっちの分なんかはね、結構在庫切れるくらい売れてたみたいな、バックパックね。だからもうすでに買われてる方もいてるかもしれないんですけどね。はい、ということで、うん、そうですね。まあ僕の場合は本当になんかいっぱいバックあるから、なんていうか、その都度、なんか使う時によってね、使う用途と気分によってコロコロ変えてるような感じですけどね。まあでもこのバッグも大切にね、ちょっと使っていきたいなと思います。で、耐久性の方とかについてもね、また、何か機会があれば、まあ、このバッグだけじゃなくて他のね、僕が使っているバッグに関しても、合わせてね、またそういうものも、ご報告できたらいいかなというふうに思ったりもしてます。はい、そしたら今日はこの辺で、失礼します。今日は、イナテックの、バックパックご紹介でした。またいろいろね、ご意見ありましたらコメント欄よろしくお願いします。商品に関しては全部 Amazon リンクの方を下に貼っておきますんで、興味あればご覧ください。そしたら今日はこの辺で失礼します。さよなら。